忍者フェイスカバープレイズ BJJ ウェブ、はい、しぶきやです。石井道場、石井です。はい、もう今日はこの大阪、はい、大志アリーナから、大会終わった直後に、はい、収録させていただいております。はい、今日のお題は一つです。はい、JBJJF ゼニオンマスター総括、この一本勝負でお送りしたいと思います。はい、はい、てな感じで JBJJF ゼニオンマスター総括、もう大会終わった直後のこのスタッフ控室の角地をお借りしてやらせていただいております。この JBJJF ゼニオンマスター3日間、はい、大阪、堺ですね、堺のところにある大神大浜体育館、うん、大浜アリーナ、ちょっと分かんないですがというところで、この3日間金土日 3days もうがっちりやって終わりました。初日が、金曜日、無差別のみ、もうあれも早かった、2時に始まり、5時半ぐらいに終わる、結構早いで、2日目もう10時半スタート8時終わり、うん、がっつりで、今日10時半開始、2時半3時ぐらい終わりということで、結構サクッと終わりましたね。中身だけどっくり来ましたが、もうちゃんと終わった直後に、もう片付けやってる最中にこのスタッフに返して細々でやらせていただいております。石井さんどうでしたか？いやと、まあ、今回は大阪、うん、それでいつもあれ、その JBJJF の大会、うん、今年はもう さっきも終わってた時に、うん、来年も大阪でやってくれるんですかとか、うん、いろんな話は聞くんですけど、うん、まあ、JBJJF で、まあ、全日本、うん、全日本マスター、うん、あとは東西南北の、うん、選手権とか、うん、やんないといけない大会がまず、うん、必ずやんないといけない大会があって、うん、もうその体育館が取れた順でじゃないと決められないので、うん、だから来年はどこどこで必ずやりますとかって確約はできないんですよね。うん、だから、はい、で去年 の, だからそのだって全日本選手権、うん、ね、あれ神戸でしたかね。神戸です。神戸でやりました。そしてこの全日本マスターでこのがこの大阪ってことで、くしくも関西地区、うん、だからもっと違えばアジアだって、ね、去年は名古屋でした。名古屋ですね。ということで、うん、この中部からこっちが今、うん、大きい大会のボンボンボンと始まったっていうような感じですよね。はい、だこれもちょっと一つの大きな動きかなと思いました。でやっぱり俺もね、去年の全日本もそうだし今回もそうですけど、やっぱ関西勢の、うん、ね、知らない方たちが結構いらっしゃったし、でそういう方たちが、戦ってるのもそうですし、で東京から来てる人たちと、あとはまた韓国もまたすごかったっすよね。でこういったところで、まあ、関西っていうエリアのその土地土地の人たち、うん、プラス遠征組アンと海外みたいな、この三つどもえみたいな、関西で強かったですよね。それで松根くんに聞くと、うん、ここっていうのがあれ沖縄から、うん、あれ関空まで来んのと、うん、沖縄からその東京行くの飛行機はそんなに変わらない。あ、そうなんですね。それでここは関空から近いんですよね、うん、あ、そうですね。だからこの会場はすごいいいっていう、じゃあそういう地のりもあるんですね。それあとはもうこ堺駅からこれ歩いて10分ぐらいなんだけど、うん、堺の周りにホテルもたくさんあるじゃないですか。そうで、やっぱ東京に比べたらね、テルホが安いっす、うん、安い安いっすよ。だって今東京のテルホ高いっすから、だって1万円以下で泊まられるとこ、いや、ないっす、ないっす、ないっす。でも大体1泊7、8000円で泊まれる、ね、そうですね。だからやっぱそういうのもちょっとあの来やすいかもしれない、うん、で、やっぱりあの東京でだからね、前も話したんですけど、東京から来てる人がそんなに多くなかったですね。そうですね。でやっぱその6月にやっぱあのあれがあのアジアがあるってこともあるから、はい、やっぱそっちの方に行ってるのかなっていうのもあるし、だからで逆に言えばそういったその関西だから今回もチームポイント、うん、でグレシバッハ、やっぱりこれはやっぱこっちの神戸の人たちがこっそり来てるっていうのもあって2位に入りましたね。まあ1位はトライフォース、はい、で3位になんとパトスタディオですよ、はい、東京勢が巣鴨から出てきて単体道場でですからね。そうですよ、うん、だそれで3位入りましたから、うん、だからこれもまた一つのトピックかなと思いました。はい、すごいと思います、はい、で 試合的なもので石井さん何が、思い出残ってますか？いや、まあ、とにかく、うん、普通のあれマスター7ぐらいまで、うん、あれエントリーがあって6までは成立をしてたのかな、うんうん、あ、7はなかったですね。7もエントリー1人優勝はあったんですけど、うんうん、あ、そうですね、はい、マスター6までは普通に、うん、
行われてて、うん、しかもそこそこ黒帯のマスター6なんていうのも、うん、まあ濃いメンバーで、そうで、あのマスター4以上が充実してましたよね、はい、本当そのマスター3っていうのが、まあ、41から45だったかな。でその先のところが456が結構幅広い人たちも出てたし、でやっぱそこでトーナメントがやっぱ成立してるっていうのはもう、まあ、日本の呪術、ね、が始まったら98年に、ね、第2回の全日本選手権が始まってから、うん、もう20何年間で、その黎明期にあった人たちもまだ出てたりする、うん、だからそこら辺も結構でかいで、今回はそういったらそのら関西の道場の代表ですよ。で、ね、中山拓海もそうだし、吉岡弘明もそうだし、うん、でそういった方たちが出て、でもいつぶりに出たんですかっていう中山拓海でがっちり優勝、あれもすごい強かった、それもびっくりで、かと思えば、ね、もうどこにも出てる、塚田一太郎も、ちゃんときっちり勝って、で中村大輔ももちろん勝ってっていう感じで、その中で韓国の、プサンって言ったかな、カルペディエムプサン代表、ベッキー・ルハン、あ、ラブゴールド強い、強いですね、強い、びっくり、やっぱもう、結構日本語もできちゃったらしい、あ、そうなんですねみたいな、それ韓国勢の活躍も結構良かった。で、あとはあの塚田一太郎の決勝戦、イ・サンヒョン、だからもうアドバンテージ差ですよ、もう結構頑張って、だからもう去年のアジアも出てたし、今年の全日本マスターも出て、こういう風に海外から来て日本の大会で結果を残してる韓国人結構いるっていうのは、またこれもすごかったですよね。だあとはあれ、柔術っていうものが年齢別、うん、帯別、うん、体重別、うん、だから青帯でやってる人も青帯の同じ年代の同じ体重の人だから公平なんですよって言い方をしてきながらも、うんうんうん、どんどん黒帯になってしまうと青天井なんですよね。だから黒帯1年生と隣の人の試合、うん、対戦相手見たら4本ぐらい線があるよ。そうですね、もう無段対4段とか、うん、もう柔術始める時にはもう大先生だった人とかとこれから当たるようになるっていう、もうそれはもう仕方がないことだけどね、うん、ありますね、それは。でその東京だったり、まあ、関西だったりってそういうね、その地方大会にももちろんマスターカテゴリーありますよ、うん、けどそこにいるけどエントリーしたけど空いていないから、じゃあ年齢カテゴリーをじゃあ下げようとか、うん、じゃあ重い階級に出ようとか、落とすのは無理だけどじゃあ上に行こうみたいなのになってるけど、これに関して言えばだって日本で一番大きいマスターの大会ですから、はい、だからそこに行けば、あ、初めて同年代で同じ体重で同じキャリアの人とやれるっていうのが、その中で勝った負けたができるっていうのはこの大会。だもうこの人たちがもう1年後にはもう帯が上がったりとか、ね、カテゴリーが上がったりだから、もうどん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 上の方に渋滞が、ね、うんうん、今後は始まってくるだろうし、 それがあるのがだから黒帯ですからね、はい、黒帯のマスターのだから3以上ですよ、うん、まあ、だってマスター1なんて少なかったんですから、だってルースターライトフェザーないぐらいの、はい、フェザーぐらいからちょこちょこあるぐらいで、だから上に行けば行くほどもうそんだけ幅広い人たちがいるっていうのも結構ありました、はい、だって石井さんが出たのどこの階級ですか。マスター5のライト級ですね。マスター5ライト、はい、だここにだってもう道場代表福住慎介、はい、なんと負けで、石井道場代表石井元吉負け、はい、びっくり。だからそういう道場代表とかが出てきてるにもかかわらず、そういう人たち勝てる普通の人がいる、うん、普通の人って言ったら失礼ですけど、だって柔術なりわにしてない人たちが出ても勝てるっていうのが、ここのそういうのも一つのアップセットかなと思いました。どうですか、石井さん。もうそのね、意地の張り合いっていうのもね、もう大人になってくると、うん、そういう機会もないし、あとやっぱり年に1回、うん、2回こういう大会に向けてちょっとお酒を断とうかな、うん、タバコをやめとこうかなとか ね、その健康維持のために、うん、だから人間ドック行く前に体重落とそうじゃないけれども、うん、年に1回全日本に出る前ぐらいはちょっと食生活気をつけようかなっていうためにでも、健康のためにも、うんうん、年に1回ぐらいは、そう、年に1回でそこでリセットされますからね、はい、いいと思います。でそして今あのここの大会やってるのが4月ですよね、はい、でもう8月ですよ、ね、ワールドマスター、はい、もうこれなんか話すこと多くなかった。いやー、みんな出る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 言ってますよ、うん、だからワールドマスターの、うん、あれ本当に予備として助走として、全日本マスター取って、うん、アジアを同じカテゴリーで取って、うん、そのままホップステップジャンプでワールドマスターラスベガス行こうって考えてる人が結構多いみたい、うん、けどその人たち結構負けてますからね。負けてました、ね、そう、だからその全日本っていうのは日本で一番強い人じゃないですか、はい、でアジアっていうのはアジアで一番強い人じゃないですか、その上が世界だから、でここでつまずいた、けどここで一旦つまずいたけど、はい、アジアでもう一丁修正してね、修正して、じゃここでダメだった部分を修正して、じゃあそこの先っていうのもまたある、この段階、はい、4、6、
8、これいいんじゃないですか、はい、でここでまあまあもう本当ここで勝った負けたして、うん、福住さんだってライト出ましたよ、はい、ライト級出てもっとでかいですよね普段はね。いやいやだってもう本当だって KIT だってミディアムヘビーですよ。コウタニさんでしたっけ。コウタニさんだってミディアムヘビーで、去年のアジアかなで出た時はだってミドルですよね、うん、でだからもう来年のワールドマスターに向けてちゃんと作っていった節制してね。そうで今回節制したけどちょっとそこでちょっとガス欠になったのかな、どうだったのかな、うん、でだからまたアジアに向けてもう一回心だからライト級で動ける体を作る、うん、でそこで勝った負けたして本番がラスベガスみたいな、はい、この行くところも結構あります。だから非常にね良かったと思いますよ、はい、で今回ね本当もう名だたる人たちがむちゃくちゃ出てたんですよ。でまあ東京から遠征してた人もそうだし、もう名のある人たちが結構出て、で結構ね本当もういろんな人で浅田がフェザー出て優勝で、浅田もだってワールドマスターだってフェザー出て頑張ってたりするし、高森さんも安定の強さ、はい、ね、あとは、深津さん、深津さんもねもう遠征してきて、で女子の黒帯はこれ一試合のみでしたからね。黒帯自体もそうですよ、マスターいくつじゃなくてね。で女子のだって黒帯だってまだいっぱいいるはずなのに、うん、ね、ここでまあちょっと一試合だけでも来年はねもっと出てほしいなっていうのもあるし、はい、あと鍵山志門、うん、だって鍵山志門はだって去年の、全日本にアダルトの全日本で準優勝ですよ、はい、でそれがマスターです、まあ、優勝で決勝戦10対0、はい、完勝じゃないですか。でライト級これだって決勝戦も韓国人だけですよ、うん、韓国人対決、ね、でこれが出てくる。でまあ主者もね、まあ、ちゃんと韓国人2人に勝って優勝したり、うん、で結構ね本当いろんな選手たちが、ね、頑張ってた。今 TT もやっぱランキング1位強かった。でも TT は初優勝してましたね。あ、そうなんですね。全日本マスターはずっとシルバーで。あ、そうなんですね、はい、で TT もちょっと話したんですよ。でもう老け顔だからマスター3ぐらいじゃねえかとか言ったら、いや38だと。いやそんなことないって、もう本物のマスター2でした、失礼しました。で過去タクトも優勝、はい、で3回もう全部優勝、まだマスター黒帯負けなしだと言って頑張ってると。でパンテーラも勝ってたし、で結構ねもうあとマスター4で岡本さんね、はいはいはい、も優勝してましたね、はい、しっかりこのロックで勝って、決勝戦も一本勝ち、はい、でガチッと決めてました。であとトーマスも1目で一本勝ち、うん、結構ね見どころはありましたね。面白かったですね。で大原さんね勝ってます。中村拓磨、中村拓磨も強かったっすね、うん、これもそこで宇原さんも頑張ってたし、はい、で福住さんも、あ福住さんじゃない、福本さん、うん、もうだって普段はねライトフェザーで、今回ちょっとねあの体調の面で、現状できなかったから、ちょっと怪我をしちゃって言って現状できないから、ね、できないって言ってるからフェザーでだけどその1本勝ちで優勝、うん、ここら辺もすごかったですね。坂村さんも優勝、伊藤信明さんも優勝、だ結構ここら辺も良かったんじゃないですか。あと高本さんも、この女子の夏木も、一歩勝ちで優勝、韓国人に勝って優勝、はい、高本さんもだ高本さんもねもうマスターっていうところ で去年のねだってワールドマスター全勝一本勝ちで優勝、はい、でまあ世界で勝ってんだから国内で負けらんねえっつって、うん、でここで勝って、でここで勝ってムンチャレンジャーると、うん、その前にもなんか出ますね。おお、そうなんですね。そうなんですよ、これから発表、大きい発表あると思うので、そちらのもお楽しみしていただきたい、はい、という感じで、はい、見てきました。石井さんのこの大会のベストマッチ何ですか。誰だろうな、結構いい試合も多かったのと、うん、だけどやっぱり僕らいろんな試合をこうやって見て解説をしていて、うんうん、あそうだ、宇野香織も優勝してます。あ、宇野香織も一本勝ちですよ。そうでした。そう、階級別は 1,2,3,4 試合一本勝ち、うん、すごい、さすが、そうだったんですね。一連勝ちちょっと見逃しました。あと藤田さんも藤田義弘も優勝、だからそれぞれワールドチャンピオンですから。でどれ良かったですか。そうだからね、見どころとしては、うん、結構アダルトの試合って、うん、青とか紫も一生懸命見るんですよね、うん、なんかこの先この子が上がってくるんじゃないかっていう見方をするから、うん、やっぱり青とかも注目するんだけど、うん、やっぱり全日本マスターになると知り合いまたは着郎ぐらいしかやっぱり注目をするものが少なくなってきちゃうから、うんうん、だからもっと青帯とかもしっかり見たいんですけどね、うん、そうですね。やっぱね今回あの俺そのペ・ギルハンこれがね結構強かったんですよ。塚田一とは決めてましたよ。あ、塚田君ね、まあ、まあ無差別だけどね、オープンでやったし、ね、でその後で階級別だってもうがっちり勝って優勝してる、やっぱ韓国強えなっていうのもあったし、うん、であとその塚田対イーサンヒョンもうアドバンテージ差ですよ、うん、もう接戦の接戦、うん、であとはもう島崎対中村大輔、あーそれ大輔とあれなんかツイートしてましたね、十何年前にやった以来だと、はい、
だから柔道を続けてればいつかまた会えるねって結構あるけど、マット上で再会したのがだって10年一昔とは言いますが十何年ぶりに再会。だって塚田さんの階級別の相手の韓国人も黒帯になった初戦が塚田さんとやってるっていう。あ、そうなんすね。サンヒョン、はい、あとサンヒョンだって、だってもともとデラヒーバコリアだったんですよね。でそれであの当時デラヒーバカップで韓国でやってた時に当時青帯式だったんですよ。でそれがずっと続けて黒帯になり、はい、もうデラヒバコリアから独立して柔術リムを作って、うん、道場代表になって仲間を知ってると参戦してきて、また塚田一太郎と相まみえると、うん、でアドバンテージ一太郎大激闘、はい、これも良かった。だからそういうね、今回のやっぱ韓国勢の躍進もそうだし、うん、やっぱベテラン黒帯の頑張り、はい、そして世界に挑戦する人たちの国内での争いみたいな、はい、このいろんなものが凝縮したのがこの全日本マスターだったかなと思ってます。あとは関西ね、うん、関西っていうエリアでやっぱもうそういう、だってラスベガス行く人からしたら国内移動なんてもうすぐでしょ、はい、でパッパッと来てで試合やって、でそのもうまあ一泊して帰る人もいて、その日に帰る人もいて、日帰り全日本マスター結構ね、うん、今回もねもう内容充実したと思います。こちらの方もね、はい、非常に良かったんで、こちらの方しっかりと柔術ナードのサイトの方で、はい、アップしたいと思っておりますので、はい、そちらの方もレポートの方もお待ちください。そして、細川明君、うん、T シャツありがとうございました。グレートムタのスプリームの T シャツ L サイズ合うかな。 なんで細川君が。いやで俺があのスプリームのこれ出た時に買うか悩んだんですよ。あ、ね、これスプリームなの。あ、すげえ。で買うかどうか悩んで、これ8800円するんですよ。だって悩んでる間に絶対切れちゃうじゃん。で悩んで KIT の時だったのかな、うん、KIT 終わって買いに行って売ってたと、うん、でその時に見て買うかどうか悩んで、いや買わないでってなって、売ってたの。売ってたの。見たんだ。見たの。しかも色も揃ってたので、いや8800円です買うのやめようって買わなかったんですよ。でやっぱり買い欲しいなと思って買いに行ったらもうなかったの。でそれを俺がスタンド FM で愚痴ったの、うん、したらそれで細川君が聞いてて、うん、俺2着買ったんで1枚あげます L だけど大丈夫かな。やっぱ俺もちょっとあの X のあれね、 USA なんで、うん、L でもちょっとどれか着れた。だってメルカリとかだと今そんなに着てるのじゃない。いやだから、ね、でプレネで1万5000円ですよ、まあ、安く1万5000円、うん、下手したら2万。えでそれをお金払ったの。いやいやお金払うよ。 いいです。でさすがもうあるのファイトジムのホーミーズ、はい、だってね、ギフリも出してもう一個出そうかな、はい、結構景気いいですね。もう、はい、テレビからもうこれです。だってもう今で高杉くんもブイブイ言ってるし、はい、ね、こういったところで KIT 出ていただきますし、はい、でまたね名古屋行ったらね、またプロレストークしに行きたいなと思っている今日この頃、はい、細川明君ありがとうございます。だってムタが引退した時にリバーサルのも買ってるし、宇野商店のも買ってるんですよ。で新日オフィシャルのも買って、あノアオフィシャルのも買ってるんですよ。あ俺あれ行ったわ、新宿のなんだっけビーコンのやったやつね。あん時の、ね、T シャツがだってみんな7000、だってリバーサル7800円だから、ね、プラス制すら買えるのになんでそこは俺買わなかったんだ、ずっと後悔したんですよ。8800円だって7800円プラス制だって買えるじゃん。で買わなくてずっとぐちぐち後悔してたのを、いや俺2枚買ってるんですよ代表で来てなく白くれたんで、まあ、これも喜びさんで来ました。細川代表ありがとうございます。いやもう細川君でやっぱプロレス仲間なんでね、またプロレスの話をしに、はい、ホーミーズの方に行きたいと思っておりますので、その時はまたよろしくお願いします。ありがとうございました。忍者フェイスカバープレゼント BJJ ウェブ橋本喜也でした。石井道場石井でした。また次回お目にかかると思います。さよなら。